レンガ倉庫や羽橋など商業施設や由緒ある遺跡に加え、眺めのいいスポットもたくさんございます。海へではファッションやグルメ、雑貨など時間を忘れ一日中楽しんでいただけるよう、さまざまな施設をご用意しております。観覧車ご乗車の後はどうぞ海へで、そして潮風と太陽の光あふれるハーバーランドで楽しい時をお過ごしください。海へモザイク大観覧車にご乗車いただき誠にありがとうございます。神戸の街並みや海を一望できるこの観覧車は平成50メートル32台のゴンドラがあり、一周およそ11分の空中散歩をお楽しみいただけます。夜になり色とりどりに変化する観覧車のイルミネーションは、日本初となる影絵調のアニメーションが表現できるなど、港神戸の夜景を彩るシンボルの一つとなっています。車窓からは雄大な六甲山の山並みをはじめとした自然に囲まれた美しい神戸の街、神戸港中取っては全長319メートルの赤い橋、神戸大橋により結ばれているスーパーコンピューター K のあるポートアイランド、マリンエア神戸。平成25年4月に誕生した大型商業施設海へ、神戸アンパンマン子どもミュージアム&モールや神戸の街並み大阪湾などを一望所、レンガ倉庫や羽橋など商業施設や由緒ある史跡に加え、眺めのいいスポットもたくさんございます。海へではファッションやグルメ、雑貨など時間を忘れ一日中楽しんでいただけるよう、さまざまな施設をご用意しております。
誠にありがとうございます。神戸の街並みや海を一望できるこの観覧車は、で高さ50メートル、32台のゴンドラがあり、一周およそ11分の空中散歩をお楽しみいただけます。夜になり、色とりどりに変化する観覧車のイルミネーションは、